こんにちは、シア畑菜園アドバイザーの利根です。よろしくお願いいたします。今日は春先に注意したい春野菜の病気対策についてご紹介をしていきます。冬場はほとんど病気が発生しませんが、春先から少しずつ病気が増えてきます。野菜に発生する多くの病気はカビによるものです。そのため乾燥と寒い冬にはほとんど発生しないのですが、春になると病気が徐々に発生してきます。今日はこの春の病気対策についてご紹介をしていきます。では行ってみましょう。それでは春先に注意したい病気をご紹介していきます。一つ目はサビ病です。玉ねぎやニンニクに発生をします。赤い斑点がサビのように発生するのでサビ病とついております。最終的に野菜の成長が停滞するという症状を起こしていきます。今きれいなニンニクの葉の状態ですが、こういったところにですね、本当にサビがポツポツとたくさんついてきます。そうともサビ病に間違いありませんのでね、サビ病の対策をしていかないといけないと思います。それでは2つ目の病気です。それはうどんこ病になります。いちごやスナップエンドウなどに発生し、粉をまぶしたような状態になります。この病気にですね、かかってしまうとですね、身の肥大化がですね、停滞してしまうので要注意になります。特にね、いちごよりもね、スナップエンドウ等にはね、かなり発生します。スナップエンドウの葉っぱが白くなってくるんですね。それともうどんこ病っていうことをよくわかるんで、発生したらね、早めに対策をするのがいいと思います。いちごもですね、こういう葉っぱがですね、ちょっと白くなってきますんで、そういった時にね、十分気をつけて対策をするようにしてください。葉っぱのね、こういう表に白い粉を吹いたようなものが出てきます。ですからね、こういったところの場所をよく見てですね、十分注意していただければと思います。3つ目はベト病です。玉ねぎの株元がですね、腐ったような状態になってきます。収穫のですね、直前で、ね、発生することがありますので注意をしてください。発生してしまうとですね、最終的には、腐ってしまってですね、収穫ができなくなることもあります。こちらはですね、玉ねぎでなくですね、わけぎなんですが、ベト病ですね、こういうふうに枯れてしまった後なんですね。で、まあ、ちょっと掘り起こしてみるとね、こういった状態で腐ってしまうという状態でですね、もうこれは収穫もできませんので、こういうふうになる前にね、対策をした方が良いでしょう。このようにですね、もう根もね、腐ってですね、玉もですね、もうふにゃふにゃになってね、もうこれでは収穫もできないんで、ね、完全にこういうふうに腐っております。はい、それではですね、病気にならないためのね、対策をご紹介していきます。一つ目は脱走対策です。株元に脱走が生えている場合、通気性が悪くなってしまうので脱走の除去をしてください。通気性が悪くなることで病気に感染する原因となりますので、この原因を取り除くのが重要です。先ほどご紹介したニンニクですが、このニンニクの株元にもですね、雑草がですね、ちょこちょこ生えてきておりますので、この雑草を除去をしていきます。ここに生えている雑草ですね、こういったものを除去していきます。こう小さいやつもすべて、除去していきます。はい、こちらにもですね、雑草株元にね、生えてますね。こういったものもですね、除去をしていきます。今の時期はね、まあ、雑草もね、小さくて少ないんですが、こういった雑草がね、成長が非常に早いんですね。ですからこういった、ね、小さいうちにね、取っておくと非常に効果が出てきますんでね、大きくなってから取ると根っこが張ってですね、取りにくくなりますね。こう小さいうちに除去をしてください。2つ目の対策はですね、枯葉とかですね、下葉のね、カットになります。枯れた葉を放置していると、これもですね、通気性の悪化につながります。枯れた葉はですね、すぐにですね、カットまたは除去をしてください。いちごやですね、スナップエンドウなどのね、枯れ葉は株元に残されることが多いので、早めにですね、そういったものは除去してですね、通気性を良くするようにしてください。
はい、それでは、枯葉の除去をしていきます。こういった枯葉ですね、こうやってしっかりと押さえて、こういうふうに、これをしっかりと除去していきます。そういった時ですね、またこういった脱草ですね、あればですね、脱草もね、しっかりとこういうふうに、除去をしておきます。対策の3つ目は水はけ改善です。3月頃から雨が多くなってきます。水はけの改善が病気対策に重要です。先ほどお話をしましたが、多くの病気はカビを原因としております。カビはですね、地面がですね、ジメジメしたところに多く発生しますので、畝間がですね、硬くなってですね、水が溜まるようになっているようなところはですね、しっかりとですね、耕して、改善をしていきましょう。スコップなどを使ってですね、畝間とかですね、通路を洗い起こしをしていきましょう。じゃあ実際にやってみます。なかなかですね、硬くなっているところは大変ですけども、こういうふうにね、30センチ程度はね、しっかりと掘ってですね、洗い起こしをしていきます。手入れをしているとですね、こういった畝間にね、よく立つことが多いんで、畝間がですね、どんどん硬くなっていきますんでね、こういった場所はね、時々こういうふうにね、洗い起こしてやってですね、水はけの改善を良くしていくのが良いですから、畝間にですね、水がたまらないようにね、していただきたいと思います。このように畝間の洗い起こしが完了いたしました。雨の多い時期はですね、こういった作業をね、定期的にやってですね、水たまりができないようにすると良いと思います。4つ目の対策は重曹水の散布です。重曹水を散布することで病気予防効果があります。重曹のですね、アルカリ性がですね、病気を抑える効果があります。こちらのですね、スナップエンドウはやはりですね、うどんこ病などの発生が気になる野菜の一つになります。予防の意味でですね、この重曹水をかけていきます。はい、こちらのですね、重曹水はですね、水1リットルに対して、1グラムの重曹を希釈したものになります。こちらをスナップエンドウにかけていきたいと思います。しっかりとですね、葉の裏等もね、こういうふうにかけてですね、いくと良いので、葉の表と裏をね、しっかりとこういうふうにかけて、いってください。これからね、どんどん大きくなってきますんでね、時々ですね、こういった重曹水をかけてあげると、うどんこ病も発生しにくくなりますんでね、ぜひそういったことを行ってください。それでは最後の対策をご紹介いたします。それはですね、酢水を使って、防カビをするということです。酢水はですね、お野菜のですね、活力をね、つけるためにも使用することもありますが、実はですね、防カビの効果もあります。酢水はですね、水1リットルに対してですね、お酢をですね、20ミリから40ミリ入れてですね、希釈したものになりますが、こちらをですね、葉にかけるとですね、病気とともにですね、害虫予防にもなりますので、またですね、うどんこ病でですね、葉が白くなったものにもですね、一定の効果があるとも言われております。こちらを使ってですね、防カビ対策をしていきたいと思います。それではまんべんなくかけていきます。はい、しっかりとですね、こういう裏もですね、かけていきます。はい、はい、このようにですね、しっかりとかけていきます。今日は春先に注意したい春野菜の病気対策についてご紹介をいたしました。この動画が面白かった方はチャンネル登録と高評価をお願いいたします。シア畑菜園アドバイザーのトネがお送りをいたしました。はい、それではまた。家庭菜園ライフ。